新鮮安心みなべフルーツ。今回は自家製の堆肥を使い旬の野菜作りを楽しんでいる伊藤三好さんをご紹介します。伊藤さんに野菜を出荷するようになったきっかけを伺いました。近くの人から堆肥を使った野菜作りがいいよってことを教えてもらって、4、5年前から始めて、そしたら家族のものとかね、あの野菜を分けた人から美味しいという、結構受けが良かったもんだから、それだったら一度稲部子さんにも出してみようかと思います。ちょうど去年に会社も退職したし、挑戦してみようかなと思って始めました。1年生ですね、全くの今。伊藤さんはいろんな種類の野菜作りに挑戦しています。今ですね、ちょうどもう終わりましたけれど、スイカ、夏のスイカ、それから今が取り始めているのが2回目が夏、キュウリ、オクラ、前席終わったんですがカボチャですね、そういったものを作っております。伊藤さんの一番のこだわりは、もみ殻や牛糞、鶏糞などで作った自家製の堆肥です。半年から1年間寝かせたこの堆肥を使うことで、甘くて美味しい野菜が長期間収穫できるということです。生産者として第二の人生を歩み始めたばかりの伊藤さんに今後について伺いました。一つはもう安定した品質のものをまず挑戦して作りたい、美味しくて質のいいものをまず出したいなって、それから自分の作れる身の丈に合ったゆっくりとのんびりと楽しめたらいいなと、それに思ってます。堆肥を使って育てた美味しい野菜です。ぜひ一度ご賞味ください。